こんにちは、皆さん集まってきてくれてありがとう。皆さんこんにちは、ようこそジュラシックパークへ。私は恐竜の研究や飼育をしているパークレイジャーです。さあ、じゃあ早速この子を紹介したいと思います。あ、恐竜が動き出しましたね。わあ、目が覚めたみたいです。この子はトリケラトプスの赤ちゃんです。かわいいでしょう。じゃあね、それだけ触ってもらおうと思います。それだけ触ってみましょう。はい、じゃあお姉ちゃんこっち来てくれるかな。よかったら前で写真を撮ってあげてくださいね。こちらどうぞ。優しくお腹を触ってあげてね。赤ちゃんはお腹を触ってもらうのがとっても大好きなんです。この子はトリケラトプスという名前の恐竜です。実はね、3本の角を持った子という意味が込められているんですよ。優しくしてくれてありがとうね。赤ちゃんとっても気持ちよさそうでしたね。ありがとう。そしてね、この子は何を食べるかみんな知ってるかな。あ、葉っぱ、大正解です。トリケラトプスは葉っぱを食べる草食の恐竜なんです。鳥のくちばしのような口で葉っぱを摘み取るようにして食べるんですよ。でもね、皆さん今日はちょっと雨が降ってきちゃったので恐竜さんたち食べることはいけないんで、このまま赤ちゃんお家に帰りたいと思います。みんな集まってきてくれてありがとうね。ありがとう、みんな。こっちへ帰ろうと思います。ありがとう。よかったらね、バイバイ。見ておいてあげてくださいね。皆さんまた。